日本に負ければ18ヶ月間の軍務。韓国の司法医ガンインが兵役免除をかけて挑む日韓決勝戦。クラブもより良い未来を夢見ることができる。中国の杭州で開催されているアジア競技大会の男子サッカーは10月7日に行われる決勝で、大岩剛監督が率いる U22 日本代表が U23 韓国代表と対戦する。相手は優勝すれば兵役義務が免除されるため、モチベーションはおのずと高く、今夏にパリサンジェルマンへ移籍した司法医ガンインも招集している。注目の日韓戦に先駆けて、韓国メディア、エデイリーは、イガンイン、日本に負ければ18ヶ月間の軍務に就かなければならない。遠いパリからでさえ、兵役問題に関心と題した記事を掲載。フランスパリでも、イガンインのアジア大会の歩みに関心が大きいと伝えた。中止なんぞしてないぞ。フランス、誰？韓国人は、やたらイガンインを持ち上げるが、センスは感じるし、クロスの精度も高いが、動きがのっそりしてるとしか思えんかったわ。久保の方が上だろ、普通に、リーガの月間 MVP だし、レグアンのそれは南野が取ってたしね。徴兵が懲役扱いになっててくさ。日本は負けてやれよ。しかし、メディアはアジア大会は無視なのか、TBS を除く。日本は2軍だけど、ここで活躍すれば1軍への道も開けるかもしれんって、モチベーションは高い。